台風でもないの。でも晴れ間が遠くに見える。うん、見えるっちゃ見えるね。お、やんだ。やんじゃいないと思うよ。シミそばかす上回る。諦めないで。シミそばかすに飲んで効く医薬品キミエホワイト。キミエホワイトは医薬品有効成分の4つの作用でシミそばかすに内側から飲んで効く。自分の母親のためにって